はい、こんにちは。そしてこんばんは。白坂和也です。4月15日令和新選組の代表山本太郎氏はなんと衆議院議員を辞職することを表明しました。この電撃発表によってインターネット界隈を中心に衝撃が走りましたが、彼は一体何を考えて議員を辞めるに至ったのか。そこには彼の戦略であるとか思いとか並々ならぬ覚悟が凝縮しているかと思います。今回の件でとても心配している方も多いかと思いますが、大丈夫、心配は無用です。今回は山本太郎を徹底解説いたします。4月15日、令和新選組のツイッター公式アカウントが衝撃的なツイートを投稿しました。それがこれです。山本太郎は本日、議員辞職します。この後、事務総長に辞表を提出し、その理由を14時の記者会見でお話しします。この14時からの記者会見は YouTube でライブ配信されました。そこで分かったことは次の4つです。1、山本太郎は衆議院議員を辞職し参議院選挙に出る。2、参院選では比例区には出ずに選挙区に出る。3、すでに候補者を擁立している選挙区には出ない。そして4、一人区、複数人区にはこだわらないし、他党に忖度もしない。今回は山本太郎氏の一連の行動について解説したいと思いますが、最初に指摘すべきポイントがあります。それは彼が辞職しても令和新選組の衆議院の議席は変わらないということなんですね。去年の衆院選で山本太郎氏が立候補したのは選挙区ではなく比例区、東京ブロックでした。比例区の場合、議員が辞職すると選挙名簿で次の順位の候補者が繰り上げ当選する決まりになっています。なので令和新選組の東京ブロックの場合、櫛渕万里さんが繰り上げ当選する流れなんです。つまり令和新選組の衆議院の議席は全く変わらないわけです。ここに山本太郎氏の戦略が見て取れます。そしてこれは制度的に問題はありませんし、もちろん民主主義を冒涜するわけでもなく、有権者を舐めているわけでもありません。というのも市議会議員を辞めて県議会議員になる人などいくらでもいるし、県議会議員を辞めて国政議員になったり市長や県知事になる人もいくらでもいます。むしろ山本太郎氏のように選挙制度を自由に往来できる人が存在できる社会は民主主義が機能している社会と言えるでしょう。ただし今回の山本氏の行動については賛否両論があるのもまた事実です。例えばこの方、政治学を専門にする学者のようなんですが、感情的に山本氏を非難するツイートを連投しているんですね。このツイートを見ると、次の衆院選の前に参院議員を辞職して衆院に立候補するんでしょう、どうせ N 国の選挙戦術より悪質ですよ、なんて言っていて、山本氏を議会制民主主義にとって危険な存在と言い、山本氏の行動を日本の民主主義を壊す行為と形容し、最後にもう二度と国会議事堂に来るなって締めくくられています。お分かりでしょうか。議会制民主主義を理解していないのは山本氏ではなく、むしろこちらの学者の方で、政治学を専門にしながら結果的に民主主義を破壊しているわけです。そして最後には感情的になって、もう二度と国会議事堂に来るなでしょう。これが日本の学者の正体だとしたらあまりに悲しすぎますよね。で、この方は N 国について言及していましたが、当の N 国の党首立花孝志さんも今回の山本太郎氏の行動に反応した中の一人です。
立ち話はなんと山本太郎と同姓同名の山本太郎を N 国の全国比例から立候補させると言ってるんです。彼は4月16日にツイッターから次のようなツイートを投稿しました。私は昨日の記者会見で山本太郎さんが素直に全国比例で立候補するといえば同姓同名の山本太郎を NHK 党から公認しなかった、しかし意味不明の選挙区からの立候補と言ったから、じゃあ全国比例で出づらいようにするために NHK 党から山本太郎を公認することにしました。これで今年の参院選は選挙区から令和新選組の山本太郎、比例区から N 国の山本太郎が立候補することになります。ここまで来ると言いがかりに近いものがあるんですが、同時に立ち話は興味深いことも言っています。つまり山本氏が比例代表で当選した衆議院議員を辞めて次の参院選に立候補するのは戦略として正しい、合理的な理由があると言っているんです。そしてこうも言っています。山本太郎さんが選挙のたびに比例代表で立候補をして当選するたびに辞職をしてですね、繰り上げ当選をさせると、このような戦略であれば、それは僕は選挙と政治のその分離、僕ずっと常日頃言ってるように、僕が辞職して今浜田聡が参議院やってくれてるようにですね、選挙でする人間と政治する人間は分けた方がいいと思ってるんです、僕は。それぞれ向き不向きがあるから。立ち話のこれらの考えについて僕も全く同感です。選挙があるたびに山本氏が比例で立候補し、当選するたびに辞職して繰り上げ当選させる、いわば議席のロンダリングなんですが、このぐらいしないと今の政権与党と戦えないし、小さな政党は議席が増えないんです。政治の力とは議席の力です。これは太陽が東から昇って西に沈むものと同じぐらいの真理です。つまり山本太郎は議席という力を得て本気で政治をやりたいんでしょう。だから本気で議席を取りに行ってるんです。全然ありですよね。それを N 国の立ち話は選挙と政治の分離だと言ってるんです。なかなか面白いですよね。ただ先ほどの学者のように、そんな山本太郎氏を感情的に非難する人が多いのもまた事実です。しかし社会のシステムを合法的にいろんな使い方ができるのが民主主義の社会なわけです。これはウクライナ戦争でも言えることなんですが、日本人はいささか感情論に走りすぎるんですよね。ただ山本太郎氏の行動で理解しがたい点もあるのは事実です。衆議院議員を辞職するのはいいんですが、ではなぜ次の参院選は比例でなく選挙区から出るのか。選挙があるたびに比例で立候補し、当選するたびに辞職して別の仲間を繰り上げ当選させる、これを繰り返せば選挙が弱い仲間を当選させることができる、戦略としてはありなんです。しかし選挙区から立候補して辞職した場合、繰り上げ当選はないですし、何よりも有権者に対する明確な裏切りになります。立ち話も言ってましたが、なぜ選挙区から立候補するのか理由が全くわからないんです。だから N 国の立ち話はいわば嫌がらせ的に炎上を狙って比例で出づらいように同姓同名の山本太郎を N 国から立候補させるなんて言っているわけです。それでも立ち話は最終的には山本太郎氏は比例から立候補すると予想しています。そして彼は山本氏が比例から立候補するなら N 国の山本太郎を逆に選挙区から立候補させると宣言しているんです。まあつまり選挙区も比例区も山本太郎でよろしくみたいな選挙をやろうぜと誘っているわけです。まあこれはこれで面白い選挙になるとは思います。それにしても
なぜ山本太郎氏は次の参院選で比例ではなく選挙区から出るのかといった疑問は残るわけです。僕も最終的には比例から出るようになるだろうと予想していました。しかし今は山本氏は本当に選挙区から出るかもしれないと思っています。これについては4月15日14時から発信された記者会見の模様をもう一度じっくり見直す必要があります。山本氏はフリージャーナリスト畠山道義さんの質問に対し、最終的にはどうなるか分かりませんがと前置きした上で、候補者についての隠し玉はあると明言したんです。そして比例区の特定枠は一つだと言ったんです。います。最終的にちょっと分かんないですけどね、どうなるかは。はい。最終的にどうなるか分かりません。けれども、います。隠し玉は、あります。あります。はい。どうなるか分かりませんよ、最終的には。それ言っとかないとね。で、特定枠は一つです。はい。つまり、今年の夏の参院選について、令和新選組には、山本太郎の議員辞職というニュース以上にインパクトのある候補者がいるということなんです。そうすると参院選での戦略も見えてきます。このように参院比例区では隠し玉候補者 B の力を借りて最低でも2議席は取りに行こう、そして山本太郎氏は本当に選挙区を取りに行こうとしているのではないか。つまり今度の参院選で令和新選組は最低3議席を狙いに行っているということなんです。そしていずれ隠し玉候補者 B が議員辞職して候補者 C が繰り上げ当選する戦略だと思われます。議員辞職して繰り上げ当選させるといった戦略は世間の印象があまり良くないために、山本氏ではなく隠し玉候補者 B にやってもらうという考えです。そして令和新選組の参議院議席は現在の2議席を合わせ最低でも5議席となります。いかがでしょうか。では山本氏はどの選挙区から出るのか。彼は15日の記者会見でゲリラ凱旋で立つところが可能性あるんじゃないかなと我々に含みを持たせました。そして会見を終えた15日の夕方、山本氏がゲリラ凱旋を行ったのは埼玉県朝霞市にある東武東上線朝霞台駅前でした。となると埼玉選挙区も候補地の一つとなります。このように今後の山本氏の動向をウォッチすることで、おのずと結論は出るでしょう。ここまでして山本太郎氏を駆り立てるものは何かというと、それは一言で言えば危機感です。危機感なさすぎないかってことなんですよ。焦ってるかってことなんですね。山本氏は危機感なさすぎじゃないの、焦ってるかと我々に問いかけてきます。それもそのはず、夏の参院選が終われば少なくとも3年間国政選挙がありません。政権与党にとっては黄金の3年間になってしまいます。その間何が起きるのか、政治の暴走が起きるんです。山本太郎氏は危惧しています。例えば消費税が増税されるんじゃないか、雇用の破壊が加速するんじゃないか、グローバル企業にしかプラスにならない貿易協定が拡大するんじゃないか、最悪の場合日本が戦争当事国になってしまうのではないか。そしてその兆候はすでに出ていると僕は感じます。ウクライナ戦争が起こり円安傾向が加速し、石油価格の急騰とともに物価が上昇しています。なのに日本政府はガソリンのトリガー条項一つ発動させることができないんです。ガソリンは違法な二重課税になっているのにもかかわらずです。そんな中で核シェアリングや憲法改正を得意げにしゃべるバカな元首相がいたりする。
日本は本当に戦争に巻き込まれると思いますよ。山本太郎氏が危機感を抱くのも当然ですよね。だから彼はいろんな策を弄して議席を取りに行こう、本気で政治をやろう、こんなダメな日本を変えようとしてるんです。さて皆さん、そんな山本太郎を応援しない理由があるんでしょうか？